するんですが、ちょっといつもと違いまして、バーテンダーでこうシェイクするだけなんですね。でも今日はちょっとボトルを投げたりとかシェーカーを投げたりしてカクテルを作っていきます。でこういうとこを見てほしいよっていうところをちょっとですね、今からキャン君がやってくれます。はい、はい、それでは皆さんですね、これフレアバーテンディングといって、トム・クルーズのカクテルで有名になったボトルやシェーカーをくるくる回したり派手にアクションしながらお酒を作るっていうパフォーマンスなんですけれども、今日はこの盛り上がりどころを2つですね、皆さんに覚えて帰ってほしいなと思います。ショーの最中にですね、ボトルやシェーカーが手の甲の上に乗る、そしてこんな小さなシェーカーの中にボトルが投げて入ることがあります。この2つが盛り上がりのポイントとなってます。ちょっと今からですね、試しにですね、はい、早速やってみてください。じゃあいいですか。じゃあ今からですね、このボトルを半回転させて手の甲の上にピタッと止めたいと思います。乗ったら皆さん一度大きな拍手、ここ本当やらせて結構ですので大きな拍手いただけたらと思います。いいですか。それでは行きましょう。3、2、1、カモン。素晴らしい、100点です。ありがとうございます。今日の皆さんお優しい。